岡村です。このような素晴らしいイベントに今回出展できることになりました。普通はアート的な作品を出展するのが筋だと思うんですが、私どもの大学は今およそ32の形、ワークショップ型の講義が、あります。でその中の一つ、古武道とアートという枠 の講義をですね、この実際のアートイベントの会場で公開講座の形で今やっています。彼女たちは約8週間浄土の師範たちに習って、きちんと浄土を学びます。まず体に十分賢い塩を詰め込んで、そこから一気にアートへという方向を目指しているところです。通年15回の講義を今も展開しております。で今ご覧いただいてますのは、東京経済大学の中にありますスタジオで撮りためたこの作品です。なかなか今日この横浜の夜景を背景に、先ほどMC が言ってくれましたけれども、ワークショップの形でここでやってみようと思っています。どうぞ、スマホでもいいアプリが出ているようですし、デジカメをお持ちの方はバルブという長時間露光の形を取れば愛奇跡が取れるかもしれません。お待ちしております。今回のワークショップはこれで終了です。次回のワークショップは8時15分頃を予定しています。ぜひまたお越しください。ご覧いただきありがとうございました。